なんかついてる。強い。だいぶ強くなってる。平気じゃないけど。出ます。しかもそのまま来るんでしょ。バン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 。確かに水筒も出たらいらっしゃい。
七夕メニュー？今日七夕メニュー。
ケーキみたいな。うん最後海苔のせる。開けます台が一番入っちゃった。終わったら終わる。あ、もともと奥か。これないとめっちゃ美味しい。みんなといい。美味しい。チーズが入ってる大根は大根はない。
こ行ったらいいね探してねいつも単じゃないじゃんあそこで子供